未知の世界が広がってたんで、ここではないどこかに思いを馳せるっていうか、暗黒時代を救ってくれた漫画っていう、はい。構成脚本を手掛けることになった経緯とか、そのこと、その時のお話をお聞かせいただければと。デイビッドさんの方からアニメスプリガンやりますっていうことで連絡があって、でシリーズ構成脚本をお願いできないかっていうことで話が来て、もうやりますっていう、やらないっていう選択肢はなかったですね。もうずっと好きな原作だったんで。中学時代がもう僕本当暗黒時代みたいな感じで、友達とかも全然あんまいなかったんで、姉がなんか単行本何冊か持ってて、でそれで読んだらめちゃくちゃ面白くて、で当時あの超古代文明とか僕すごい好きだったんで、そこでももうこうガチってマッチして、でなんかこんなロマンがある漫画があるんだっていうことで、それで読み始めたのが最初ですね。完結まで全部読んで、でその流れでまあアームズとかも読んだっていう感じで、もう本当に暗黒時代を救ってくれた漫画っていう、はい。あの頃こういう、まあ、インディージョーンズとか、はいはいはい、なんかいろいろこう遺跡オーパーツとか古代文明とかって流行ってましたよね。そうですね、世界的にも、多分ちょっと前後すると思うんですけど、神々の指紋っていうのが あったと思うんですけど、本当にあれあの当時とにかくなんか全然自分の知らない世界っていうか未知の世界が広がってたんで、なんか本当にここではないどこかに思いを馳せるっていうか、それが本当に僕は好きでしたね。未知のものが全部基地に置き換わっちゃうっていうのはすごいつまんないっていうか、でそれをもう一回こうひっくり返したいっていう思いはありますね、はい。これはもう他のアニメでも同じなんですけど、最初にシリーズ構成を作って、でそれがフィックスしたら脚本に入っていくっていう、で脚本を書いたらシナリオ会議をやって、そこで出た修正を家に持ち帰って直すっていう、普通のテレビアニメ2本分を1本にして全部で6エピソードにするっていう、それは今回初めての形だったんで、結構そのエピソードの選択とかもちょっと他のアニメとはやり方が違ったなっていうのはありますね。4話と5話かな。4話は原作だともう最初にイギリスの基地からスタートなんですけど、アニメ版だと最初どっかの島であれが発掘されたっていう設定にして、でそれがイギリスの基地に運び込まれるっていうことになってて、あれって結構タイムサスペンスの要素があるんで、時間がないっていうのにこの島からイギリスにバーサーカーが運び込まれちゃうっていうのはなんか結構面白いなっていう。あと5話は僕は個人的に温泉会って呼んでるんですけど結構敵が緩いんですよね。他の話数だとアメリカ軍だったり、3話とかだとトライデントっていう強い、すごい強い組織が敵なんですけど、5話は結構なんか一人のおじいさんが作った民間団体みたいな、しかもあんまり多分頭が良くない人たちで、で用心棒にボブランシェとかがいて、なんか結構本当に緩い、敵が緩いっていうので、僕は結構すごい、よく考えると こいつらボンクラだなっていうのが敵なんで、結構面白かったですね、書いてて。言い忘れたんですけど、時代を現代に置き換えてるんで、やっぱ社会情勢とかもこの原作の時からはだいぶ変わってて、そこも反映させてやってるんで、それはで、ただその中にそのオニミナエユーっていう90年代の少年が現代の
社会情勢の中で活躍するっていうのは、僕はすごい今回あの映像になってみて改めてなんかすごい面白いなって思ったとこなんで、そこあとまあアクションがとにかくかっこいいんで、その2点ですかね僕は。はい、悪さは P99 ね。ドイツの警官に見えねえよな。逃がさんぞスプリガン、お前との勝負はまだついている。間違わないでください。あなたの相手はこの私です。サンキューおぼろ。とんでもねえ、例の幽霊島が出現する瞬間は是が非でもこの目で見なくちゃな。お前世界中の神秘を全部見るつもりか。俺は欲張りだからね。神秘を神秘で片付けちまうのはもったいねえだろ。バッカみたい。